っしゃ、おら、ひー、マジか。お、また食った、また食った、まだ食った、バレてまた食った。いや、ほら、絡む絡む、嬉しいぜ。ほら、ぶり上げ。よし、雨足コンクリートに置くよ。うわー、嬉しい。久しぶりの生ちゃん上がってきてたね、上に。やっぱりあー、嬉しい。ちょ待ってな、ちょっと水につけたことなしなるか。やばい、超嬉しい。よしね、フロッシュのカスタムもだいたいまあ55ってとこかな。6、よし。おら、よっしゃ、おら、きゃー。うら、よっしゃ、ありがとうございます。あ、ちっちゃいね。ちっちゃいけどめちゃ嬉しい。綺麗な生ちゃん。あー、ポッパーフロッグ改造タイプできたで。よいしゃー。54センチ。おら、ビッグバイト。うわ、食った。おるおるおる、おったね。センキュー。うら、でかい。よいしょ、でかいね。めっちゃ嬉しい。いいね。サイズは結構いい感じちゃうこれ。お、60超えた。63、4。よし。
うわあーくそかかってない。くそなんでや。出たね、出たよ。うらかかっちゃう。くしゃ。あー小さい小さいけどかかったよ。ほらうらしい。うらうわナイトゲームでナイトゲームでナイトゲームでうれうれよし。まあ大体なんだけど、ちょっと待って。ピーがあらどんなになったんや。まあ一回ちょっと先外そうか。サイズは47ぐらいですね。よしよし、逃がしてあげましょう。ほら釣れた。よし丸飲みだわ。よっしゃよしあげるぞ。うわでかいでかい。でかいね。これはでかい。よっしゃうわやめてでかい。ちょっとね64.5 ぐらいかな。まあ64ぐらいね。オッケーよし行ってみよう。何なんか釣れた。うわ見てこれ超ちっちゃいナマズが釣れた。赤ちゃんやんこれ。これほんとね21センチとか。これは初めてやな。逃がしてあげよう。オッケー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 。うわ出た
うらおーこっち走ってきてる。うわうわ出たよ。でかい。ああでかい。オーケーでおら向き上げる。おらでかい。オーケーよっしゃバッチリよし最高だわこれ。入れ食いだわほんと。激おもろ。60そうねピンと張って63だな。いや今日はね64、63でまあちょろちょろっとかつれて21センチっていうね最小記録もね打ち出したんですけれども、いや非常に嬉しい。ちょっといやほんと最高だわ。